今日は、沖縄で見てきたゴーヤチャンプルを作ります。味噌入れてるわ。砂糖と味噌。醤油とニンニクとお肉、ニンニクのこれがオリーブオイルですね。ゴーヤちたっぷりのオリーブオイルで、ニンニクの味をつけます。ニンニクオイルに今から、お肉を沖縄では、肉の背脂みたいなのを切って入れられたんですが、ないので牛肉を切って入れます。お豆腐の細切れを足します。綿を取って極薄に切ったゴーヤを入れます。卵を、割り入れました。少しお醤油の味が足らなかったので、ちょっと心配なので、そばつゆを足そうと思います。出来上がりました。我ながら美味しくできたと思います。苦味も少ないです。のきゅうりは、わかめとカニカマにします。きゅうりとみょうがとわかめを入れました。今からカニカマを入れます。お酢はだしマロスにみりんを入れて、酸いのが苦手な母のためにちょっと水をちょっとというかかなり水を入れます。今日はいただき物の炊き込みご飯をします。3合用なのですが2合にしたいのでだしと具を分けます。だしは調整して入れようと思います。ホタテとあさりは全部入れました。今からおだしを様子を見ながら入れていきます。だしは、3合分であったおだしの半分以下ぐらい入れたので1合半以内のおだしを入れて2合炊きます。それぐらいの味でもちょっと、しっかり味がつきそうです。今日は彩りが、緑に偏っているのでミニトマトを使ってほうれん草のサラダを作ります。角は乱切りにしました。まだちょっと固めで残念です。生姜汁を加えます。レモン汁も加えます。ほうれん草、トマト、アボカドを入れていきます。出来上がりです。の準備が整いました。ホタテであさりの炊き込みご飯とゴーヤチャンプル、習いたてのゴーヤチャンプルとしゃぶしゃぶ。いただきます。はい、いただきます。しゃぶはどうですか？美味しい。うん。先にゴーヤ食べて、ゴーヤチャンプル。ゴーヤちゃんと。これ。うん。沖縄でまだうちだから猫がね。そうだから。ゴーヤチャンプルはね、食べに行ったところで作ってんのを見て真似して作りました。本場ものやな。本当ですか。ちょっと薄味やけど。うん。なるほど。なんや。こんなんか。物足らん。いや。こっちが味が濃いからな。あ、そっか。苦味はないやろ、あんまり。炊き込みご飯も食べてね。炊き込みご飯も食べてみてね。食べたいよ。だけどな。私これ食べられた。何が？そのもの。あ、そう。ちょうどいいお味。やっぱり私はこの炊き込みご飯が一番美味しい。手はかかってないけど。あっさりしてる。薄味にして。いいですわ。味もいいけども体にものすごい。コレステロール値下げる言うからな。そういえばほうれん草のサラダはいかがですか？ほうれん草のサラダね。ほうれん草がちっとも似てへんでな。かとうて。ああ、アボカドがちょっと硬かったな、まだ。もっとちっちゃいキロか。これ柔らかい。あ、そう。さっきのとこは歯折れそうだ。なんであんな硬いねん。場所でちゃうねんな。お味はどうなん？まあまあ。まあまあ。
ホタテの味した。うん聞いた。ご飯だけは完食しそうやね。そうやね。味をてますね。あごちそうさまでした。はい、ごちそうさまでした。ゴーヤチャンプル残ってるやん、ほとんど。何？ゴーヤチャンプルがほとんど残ってるやん。ああ、うん。あれが一番ちょっと。なんや。